しゃいませ。あ、田中さんお疲れ様です。どうも。まだやってんすか？まだやってますね。はい。まだやってます。3時間前通ったけどまだやってんすか？まだやってるんですよ。は四面慶さん。い。はい。まだ、おかげさまで。今何時？今もう9時半ですよね、言うて。そうですね。もう普通のサラリーマンの方はもう飲み行ってる時間ですね、これね。渡辺さん、ちょっと疲れたでしょ？ちょっと一杯引っ掛けませんか？大丈夫だ。大丈夫。疲れちゃうから。大丈夫。疲れちゃう。大丈夫。ちょっとだけ。見てない。見てない。見てない。行きましょうよ。見てないです。はい、行きましょうか。オッケー、行きましょう。行きましょう。行きましょう。行こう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 。